どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、歩くだけで JAL マイルがもらえる、JAL ウェルネストラベルっていうのね、解説ね、やっていきたいと思います。まあこちらはですね、スマートフォンアプリというふうになっておりますので、 JAL とね、大日本、印刷株式会社が、まあ、共同でね、発表した、まあ、新しいサービスっていうものになっておりまして、まあこの JAL ウェルネストラベルっていうのは、歩いた歩数によって、JAL マイルがね、貯まるようなサービスになっておりまして、また、運動やね、健康に関するコンテンツや、特典がね、利用できる、サービスというふうになっております。まあ、気になってる方ね、まあ、結構いらっしゃると思うんですけども、まず知っといていただきたいのは、こちらのサービス、まあ、スマートフォンアプリなんですけども、こちらね、有料のサービスになっておりますんで、この点はね、覚えておいてください。月額料金は550円、または400JAL マイルがね、かかるサービスというふうになっております。ここでちょっと疑問に思いますよね。あのマイルを貯めるにもかかわらず、月額料金かかるのはね、ある話ではあるんですけども、400JAL マイルでもね、支払えるっていうことになってるんですけども、JAL マイルを貯めるためにね、JAL マイルを支払うっていうね、まあ、ちょっとあの本末転倒的なね、部分があるんですけども、まあ、ここはね、触れないでおきましょう。まあ、とりあえずね、あの月額料金がかかるってことはね、覚えておいてください。ですけども、今はね、無料お試し期間中ということで、現在はね、利用料金はね、かからず、利用することができます。6月にね、入会した場合は、課金開始されるのはね、8月からというふうになっておりますんで、まあお試しでね、まあ入れてみるっていうのはね、別に悪くないかなっていう感じになっておりまして、支払い自体は、クレジットカードのみで、会員登録時にね、入力するという形になっておりますんで、その点もね、覚えておいてください。ではね、JAL ウェルネストラベルの特典なんですけども、まずね、先ほど言った通り、歩数に応じて、JAL マイルが貯まるサービスになっておりまして、スマートフォンのね、歩数計のアプリと連動して、6000歩、8000歩、1万歩を達成するとね、マイルがもらえるっていうサービスになっております。で、次にですね、オーディオブックが利用できる。まあ、オーディオブックっていうのは、まあ、声優さん、まあ、ナレーターっていう方がですね、まあ、本をね、代理で読んでくれるっていう、まあ、なんて言うんですかね、朗読本みたいな感じですかね。まあ、それを、まあ、聞くことができるということで、まあ、こちらね、歩数計のアプリというふうになっておりますんで、まあ、ウォーキングしながらですね、利用するっていう感じですね。まあ、音楽もね、まあ、もちろんいいと思うんですけども、まあ、本を聞くっていうのもね、まあ、悪くないかなっていう感じですよね。次にね、チェックインで JAL マイルがもらえる。まあこれはね、指定の場所に行くとね、まあポイントがもらえるみたいなね、まあそういう制度に似てますけども、特定の場所に行くと、JAL マイルがね、もらえるサービスになっております。まあこれだけでね、まあ行く理由にはならないと思うんですけども、まあ近くに行った時なんかにね、あ、ここ行けばマイルもらえるんだみたいな感じで、まあ利用できるかなっていう感じなんですけども、まあ実際にどのぐらいマイルがもらえるかっていうと、まあこれ、このチェックインのね、マイルは、まあ、基本的にどっかに行ってもらえるマイル数は1マイルっていう風になっておりますんで、まあ、ちょっと厳しめっていう感じですよね。では実際にこの歩数計でね、どのぐらいマイルがもらえるかっていう話なんですけども、あの残念ながらね、まあ、私はあの今怪我をねしておりまして、まあ、動画をずっと見ていただいている方はね、知っていると思うんですけども、ちょっとねここからねちょっと聞いた話という風になりますんで、ご了承ください。で、6000歩歩いて1ジャルマイル、8000歩歩いて1ジャルマイル、1万歩歩いて1ジャルマイルっていうことで、かなりね、あのもらえるマイル数厳しいですよね。また6万歩を1週間で達成すると、まあ、目標達成みたいな感じで7ジャルマイルがもらえるということで、ですので、ね、これをね計算していくと、毎日ね、まあ、1万歩仮に歩いたとしても、まあ、1週間でもらえるマイル数は28ジャルマイルということで、まあ、これがまあ、4週あるっていう単純計算でいくと、まあ、1ヶ月でまあ100マイルちょっと超えるかどうかぐらいがね、まあ、たまるサービスっていう感じなんですよね。いかがだったでしょうか。今回ですね、JAL ウェルネストラベルっていうね、新しいスマートフォンアプリのね、解説、やらせていただいたんですけども、ちょっとね、月額料金、まあ、もしくはまあ 400JAL マイルでね、こちら利用できるサービスなんですけども、JAL マイルの付与率が
かなり低いですよね。ですけども、課金額はまあまあするっていうことで、まあちょっとね、個人的には今現在はおすすめしづらい、まあサービスかなっていう感じなんですよね。550円払って月100ちょっとのマイルをわざわざ貯めていくかってなるともったいない気がしちゃいますよね。もうちょっとね、あの付与率を上げていただくか、まあ課金額をね、まあ下げていただくと、まあすごいね、おすすめしやすいんですけども、まあ今の状態だとね、なかなか、おすすめするのは厳しいかなっていう感じなんですよね。まあ先ほども言った通り、まあ今現在はね、あの無料期間で利用することができますんで、まあお試し感覚、まあウォーキングとかをね、利用されている方はですね、まあちょっと1ヶ月ぐらいね、まあ利用してみるっていうのもね、まあ面白いかなと思うんですけども、まあ8月以降ね、本格課金が始まってからね、ちょっとね、おすすめはしづらいかなっていう感じなんですよね。もうちょっとね、どっちかをね、下げるか上げるかね、していただきたいなっていう感じですね。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画が役に立った方、いいね、チャンネル登録、ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローチェックしていただけると、とても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。